이번주いいよ、ゆっくり食べててよかったな。ずちゃんはなでなで好きなんですよね。
んじちゃん。やれ。へい。ふふふ。一瞬仲良くなりそうだったのに、君たち。ジャン君がベッドに戻りたかったんだけど、アンズちゃんがいて、ちょっと顔をなべて一緒に入るのかなと思ったら、ジャン君は断念しました。顔なべたの？そう。そうだったのよね。最初はちょっとあれだったけど。そして、ポンちゃんがここにいる。今度はポンちゃんがベッドに戻ろうとしたけど、うん、なんかいるって言って帰っていきました。アンズちゃん、あなたはこの人やこの人などを押しのけてここでくつろいでいらっしゃいます。わかりか。完全にジャン君とポンちゃんでちょうどいいぐらいの大きなベッドをちっちゃなアンズちゃんが一人で占有してますね。
ポンちゃんはどこにいるでしょう。ポンちゃん、こんなとこが好きだったか。変則的に夕方ぐらいにあんずちゃんが出てしおんくんも一緒に出ましたが、しおんくんだけなぜかご飯を食べに帰っていたので、夜の部はやっとしおんくん出ることができました。正しいんだけどね、しおんくんはね、なんかかわいい。しおんくん、はい、ご飯の時間です。はいはい、はい、みなさん、はい、みなさん、集まってください。はい、あんずちゃん、はい、みかちゃん、はい、どうぞ。あんずちゃん、こっちよ。はい、みかちゃん、あんずちゃん、はい、みかちゃん、ね、の砂少なくない？あ、ちょっと少ない。後で追加しよう。よいしょ。はい。はい。よいしょ。